たしましょう。皆の物語でございます。どんなモザと会えるのでしょうか。いってらっしゃい。世話が忙しくてなかなか遊べなかったって言ってたからな。タガが外れてしまったのだろう。気持ちはわかりますが、普段とのギャップが大きくて少し戸惑ってしまいますね。ユミ、ミノリ、村久保、突っ立ってないで一緒に遊びましょう。ほら、早く早く来るんじゃ。わかりました。今そっちに行きますね。ユミ、いいのか。忍びの盆踊りの真っ最中なのだぞ。それに黒影様のことだって。今はひとまず置いておきましょう。あんなに楽しそうな夜桜さんはなかなか見れませんし。確かに。では一緒に遊ぶとするか。みんなで浜辺をかけっこしましょう。わしが一番早いですよ。ミリッケツには罰ゲームが待ってますからね。待って待って待って、待って待って待って、じゃないってば。シキ、てかみんなひどくない？私抜きで楽しそうにしてんのさ。てかてか、私のこと完全に忘れてたでしょ。忘れてた。あたし偵察に行ってきたんだよ。みんなのためになるかと思ってさ。私としたことがごめんなさい。いや、わしが一番悪いんじゃ。夏の日差しが眩しすぎてつい浮かれてしまいました。もういっか、許してあげる。夜桜ちゃんがレジャーに飢えてるのを知ってるし。それでヘビジャのみんなの様子はどうだったの？なんかよく分からなかった。みやびちんはなんか考え事してるみたいだし。言ってくれるじゃないか。だったら今度はヘビジョの本気を見せてやろう。みやびち、もしかして私つけられちった？ヘビジョの本気という割にはリョウビさんとリョウナさんの姿が見えませんが。あの二人はリョウキと一緒にいたいんだってさ。まっ、お前たちなら僕たち三人だけでも十分だしね。随分と見くびられたものです。ならばこちらはわし一人が相手になりましょう。夜桜さん、一人で戦うなんて無茶です。ユミ、ここはわしにやらせてください。海ではしゃぎすぎてしまったけじめをつけたいのです。わかりました。でもピンチになったら助太刀します。ありがとうユミ、感謝します。舐められたもんだな、僕たちも。まさか、あなたたちを舐めるわけありません。だからこそ、初めから全力で行かせてもらいます。
鎮魂の夢に沈みましょう。任務開始。セリア、デイリー、スマッシュ。ダリア、デイリー、そこ。セリア。負ける気がせんの。ここは無人だ。頭が。セリア。トレース台を作りたい。おお、待って待って、遊ぶんだったら私も混ぜてよ。たまにはこういうのもいいですよね。またおじい様の気配が。やっぱりどこかにいらっしゃるのですね。でもだとしたらどうして涼希さんのように姿を現してくださらないのですか。おじい様、
の勝ちですね。